中日ドラゴンズの沖縄キャンプは22日、練習試合で東北楽天ゴールデンイーグルスと対戦しました。打線が好調なドラゴンズは初回、ルーキーの村松海斗選手のヒットなどで1、2塁のチャンスを作ると、新外国人の秋井野選手がライトポール際に飛び込むスリーランホームランを放ちました。しかし、6回表に思わぬアクシデントが起こります。中日、岡田敏也投手、31、が22日、北谷で行われた楽天との練習試合中、マウンドで転倒して救急搬送された。球団は、北谷町内の病院でレントゲン検査を受け、右大腿骨骨折と診断されたと発表した。岡田は6回から3番手で登板。先頭の小深田を右に仕留めた。続くウレーニャへ初球を投じた際に右足を滑らせ、マウンドで転倒。そのまま身動きが取れなくなった。トレーナーらが担架に乗せようとしたものの、体を動かすことができず、約20分後、グラウンドに救急車が到着。両軍ナインがベンチに引き上げる中、球場内は静寂に包まれた。岡田を乗せた救急車は三塁側から出て病院に向かい、試合庭は4番手で田島が緊急登板した。試合後、立浪監督は、まだはっきりしたことはわからない。動かすと、痛いと言っていた、と心配そうにしていた。長年投手として活躍してたプロ野球選手が、一番太い大腿骨が折れちゃうのはかなり不可解なので、これから精密検査が始まると思う。自動車事故とか、ラグビーやアメフトのような激しい接触のあるスポーツならともかく、普通に投げていてなるなんて考えられない。大腿骨なんて、折ろうとしてもなかなか折れるもんじゃない。この骨は自重運動なんかで折れないから、骨密度が異常低下してるのではないか。野球をまず置いといて、岡田の将来のために球団主導でしっかり精密検査をしてほしい。岡田投手は、智弁和歌山高校の1年生の夏に甲子園で投げる姿を見てから、ずっと応援してきた投手なので、とても残念というか、悲しいです。速球というよりも球のキレがすごく魅力的で、3年生になったら一体どんな素晴らしい投手になるんだろうと期待しまくっていました。3年生春になると菊池雄星というすでに一人だけプロみたいなサウスポーが出てきて、なんというサウスポーの当たり年だ。と感動してました。私は西武ファンなので、ドラ1菊池、ドラ2岡田にならないかな、と期待していたら岡田投手が菊池投手の外れ1位で中日へ。中日では岩瀬投手の後釜になってほしいなと思い、これまでずっと応援してきました。大腿骨骨折は手術になり、ボルト入れてかなりリハビリ頑張らないと日常生活でもややびっこ引いて歩くことになりかねない。辛い治療とリハビリが待っていると思いますが、ぜひとも回復して、もう一度投げている姿を見せてください。